もう掛け声だけでエモーショナルになりますけどね。なんか今ここで、はい、OK かどうかということで、はい。インタビューと書いておりますけども、私がヘラヘラするよりもね、お好きなように可愛いお二人に喋っていただきましょう。拍手するんだよ。はい、それではお願いいたします。次は私たち3年生にあたる13代目のオリジナル曲「勇気喝采」で皆様を楽しませたいと思います。この勇気喝采は勇ましく輝き祭りで生き生きと踊るという意味を込めて12代目からこの名をいただきました。テーマは光。学生でもある踊り子一人一人が持つエネルギーを光に例えて、お客様の笑顔と元気を照らしたいという願いも詰まっております。今日はその願いを叶えられるよう最後まで精一杯させていただきます。どうぞお見逃しのないようご声援手拍子のほどよろしくお願いします。さあ三原色会場中の3回目で大声を届ける準備はいいか。最高の勇気喝采届けるぞ。それでは参ります。勇気喝采秋をもたらす夜の月に瞳に映るは紅葉の宝。馳せる想いは全てをつなげる。高鳴る鼓動は淡き光を導き出す。弟たちの力を
ですね、本当に。バカさんのバカ。